気づいたことはありますか？人生で最も深い答えは、騒音の中にではなく、騒音と騒音の間の静けさの中にあるということに。静けさの中に答えがある。止まることを知らない世界で、すべての瞬間が音と通知と気晴らしで埋め尽くされている現代。そんな時代に、日本には古くから伝わる、ある革命的な知恵があります。それが、間です。今日、私たちはこの、間を探求します。それは単なる概念ではなく、人生そのものの見方なのです。間、たった一つの漢字。しかし、その中には日本が世界に誇る最も深遠な秘密が込められています。この漢字を見てください。雪、そしてその柱の間に火。間とは、文字通り、門の間から見える太陽。つまり、何かと何かの間にあるもの。呼吸と呼吸の間の一瞬、音と音の間の沈黙、形と形の間の空白。でも、ここで多くの人が見落としていることがあります。間は単なる無ではない、何もないではない。間とは全てを包み込む気なのです。考えてみてください。言葉と言葉の間がなければ言語は存在しません。ただの雑音です。呼吸と呼吸の間がなければ命はありません。ただの窒息です。音符と音符の間がなければ音楽は生まれません。ただの混沌です。古の日本人は知っていました。現代科学がようやく証明し始めたことを。空っぽは空っぽではない。空間は受動的ではない。沈黙は音よりも雄弁に語る。間とは美を、意味を、つながりを生み出す目に見えない力なのです。この知恵は新しいものではありません。日本文化の根源に禅と神道の自然崇拝と共に流れ続けてきました。老子は道徳経の中でこう語りました。三重の矢、一つの古式を共にす。その無にあたりて車の用あり。車輪が機能するのは頑丈な矢があるからではなく、中心に空虚があるから。禅ではこれを空、空と呼びます。しかし間はさらに深い。それは哲学的な空虚ではなく、生きられた空虚。日常の中に空間を作る芸術なのです。茶道ほど間の純粋な表現はありません。茶人が抹茶を立てる様子を見てください。すべての動きは意図的です。しかし動き以上に大切なのは、動きと動きの間の静止。茶碗を持ち上げ、一瞬止まり、そして客に差し出す。その一瞬の間に敬意が宿ります。感謝が息づきます。言葉なしに二つの魂が出会うのです。茶室そのものも間を体現しています。小さく簡素、計算された空白。床の間には一輪の花、一幅の掛け軸。空間が足りないからではない。その一つの対象の周りにある余白こそがそれを語らせるのです。これがわさびの本質。そして間はその見えない土台です。伝統的な日本家屋に足を踏み入れた瞬間、あなたはそれを感じます。障子だ。これらはデザインではなく、間を体験するための招待状です。西洋建築はすべての角を埋めようとします。しかし日本建築はその逆。空虚を作り出します。空を額縁に収めます。開け放たれた障子から見える庭、一本の竹が落とす影、空の部屋で聞く雨音、これらの空間は飾られていない、性別された空虚なのです。能の舞台では、役者は極度にゆっくりと動きます。時には、数秒間、完全に静止します。観客は静寂の中で、何も起きないのを見つめます。しかし、その、何も起きないが、全てなのです。その静止の中で役者の内面世界が可視化されます。固定された表情の能面が線の感情を見せる。なぜなら間、その間合いが観客の心に映し出させ、感じさせ、物語を完成させるから。書道でも同じです。黒い墨の美しさは
白い紙の空虚があってこそ、文字はそれが占めない空間によって生きるのです。間は教えます。しないことはすることと同じくらい大切だと。でも間は芸術や建築だけにあるのではありません。日本人がどう語り、つながり、思いやるか、その中にも生きています。日本での会話を思い出してください。そこには間があります。沈黙があります。西洋人には不快に感じられるかもしれない静寂。しかしその沈黙は気まずいものではなく神聖なもの。返事の前の一呼吸、それが間です。言葉を探しているのではない。言われたことの重みを感じているのです。あなたの言葉に居場所を与えることで敬意を示しているのです。日本語にはこんな表現があります。間を読む。言葉にならないものを理解すること、言われていないことを感じること、沈黙に耳を澄まし、心のささやきを聞くこと。だから日本において沈黙は空虚ではない。充満なのです。日本人が黙礼するとき、その沈黙は1000の言葉以上の敬意を運びます。贈り物を受け取り、開ける前に間を置くとき、その間こそが目に見える感謝なのです。間は心と心をつなぐ見えない糸、そして深遠な真実は言葉に溺れる世界で、間こそが魂の唯一の言語だということ。しかし今、何かが失われつつあります。現代社会では、日本においてさえ間が消えかけています。私たちはすべての沈黙を音で埋めます。すべての空白を画面で埋めます。すべての間を生産性で埋めます。予定表に余白はありません。心に休息はありません。魂に息をする余地はありません。私たちは忘れてしまいました。器が空であってこそ茶を告げる。部屋に空間があってこそ客を迎えられる。心に静寂があってこそ深く愛せる。古の師たちは知っていました。忙しさは豊かさではない。騒音は意味ではない。多さは良さではない。間は逆を教えます。少なさこそがすべて。では、どうすれば間に帰れるのか。どうすれば日常の中に空間と静寂の力を取り戻せるのか。第一に、環境に物理的な間を作る。あなたの部屋を見てください。物であふれていませんか？本当に大切なものを一つ選び、それに空間を与えてください。余白がそれを際立たせます。日本の美学には引き算の美学という言葉があります。美は足すことではなく削ることから生まれる。第二に、予定表に間を作る。一つのタスクと次の間に30秒でいい。間を置いてください。その一呼吸があなたの心をリセットし、存在を深めます。第三に、会話の中に間を抱く。誰かが話したらすぐに返さない。間を置く。言葉を感じる。そして理解から語る。禅の言葉にあります。沈黙よりも美しい時だけ語れ。第四に、呼吸の中に間を見つける。目を閉じてゆっくり吸って、そして止める。吸う息と吐く息の間のその小さな間。そこに間がある。そこに平安がある。ブッダは教えました。平安は内から来る。外に求めるな。間こそがその平安。それは見つけるものではなく、騒音を空にすることで作るもの。間は怠惰ではありません。弱さでもありません。間は最も能動的な存在の形です。動き続けることを強いる世界で静止する勇気。みんなが叫ぶ中で沈黙を抱く強さ。時には最も力強い行為は何もしないことだと知る知恵。静けさの中に答えがある。だから今日あなたにお願いがあります。人生の中に一つの間を作ってください。一つの間、一つの呼吸、一つの沈黙、そしてその空虚の中であなたは発見するでしょう。ずっとそこにあったもの、聞かれるのを待っていたものを、魂の声、宇宙のささやき、言葉では決して触れられない真実を。間は
何かが欠けていることではない。間は全てがあること。この動画があなたの心に触れたなら、このチャンネルで古の知恵をもっと探求してください。共に静寂の美しさを再発見しましょう。ありがとうございました。